動かない。どうしよう。冷たい朝の踏切に響く女性の声。そこで俺が目にしたのは、線路上で動けなくなったリアカーと、懸命に押す母親と幼い娘だった。その日、俺と親子の人生が交わり始めるとはつゆ知らず。彼女たちが抱える苦悩と、俺の思いもよらぬ変化の物語が、ここから始まったんだ。俺は33歳。零細企業の社長をしている。とは言っても、かっこいいもんじゃない。地元の農家から野菜を運び、商店街に商品を届けるのが主な仕事だ。配送だけじゃなく、営業や経理も自分でやる。いわば何でも屋みたいなもんだ。トラックを運転しながら、これが本当にやりたい仕事なのかと、考えることがある。それでも、地元の人に感謝されるたび、この仕事をやってよかったと思える。だが、経営者として、一人で全てを背負うのは、決して楽なことじゃない。そんな中でふと、これが俺の人生なのかと感じることもある。俺には、忘れられない過去がある。中学生の時、両親が交通事故で突然の他界。あの日を境に、俺の世界は真っ暗になった。祖父母に引き取られ、家では塞ぎ込み、学校でも誰とも話さなくなった。どうせ誰もわかってくれない。そう考えずにはいられない。そんな俺に毎日声をかけてくれたのが、小学校からの親友、翔太だ。お前がいないとつまんねえんだよ。翔太の言葉は、最初はうるさく感じた。だが、彼はしつこいくらい俺を誘い続けた。その明るさに、少しずつ救われていったんだ。俺が引きこもっていた時、翔太は家の前でボールを蹴って待っていた。お前が出てくるまで、俺はここで待つ。俺は仕方なく外に出たが、その日は少しだけ気持ちが軽くなった気がした。翔太のおかげで、そこから俺は少しずつ変わり始める。また普通の生活ができるかも。そう思えるようになったのは、彼の存在があったからだ。大学を卒業した俺はしばらく、地元を出ずにフリーターをしていた。特にやりたいこともなく、その日暮らしで生きていく。そんな時、ふと思った。地元の役に立つ仕事をしたいって。俺が子供の頃、親が地元で愛されていたように、俺もこの場所に何かを残したいと思ったんだ。資金を少しずつ貯め、小さなトラックを1台買ったのが始まりだ。俺一人でやれる範囲でと始めた仕事だったが、ありがたいことに、次第に地元の人たちが頼ってくれるようになった。だが、当然ながら一人では限界があった。昼間は配送、夜は事務作業。寝る間も惜しんで働いても、仕事が追いつかない日々が続いた。そんな俺を見かねたのか、翔太が手伝ってくれると言い出した。お前一人じゃ倒れるぞ。俺がついてるんだから遠慮すんな。翔太が新しい取引先を見つけてくれて仕事が一気に広がる。さらに、翔太の奥さん、ななみも事務員として会社に加わってくれた。ななみも俺たちと同じ大学の後輩で、学生時代から翔太と付き合っていたんだ。あの頃からしっかり者で、翔太を引っ張る姿が印象に残っている。経理や書類管理、細かい仕事が得意で、俺の負担が大幅に減った。会社には笑い声が増え、雰囲気も明るくなった。翔太とななみがいてくれることで、俺は少し肩の力を抜けるようになったんだ。だが、ふとした瞬間、俺は自分に問いかけることがある。このままでいいのか？会社が成長し、仕事も安定してきた。だが、心のどこかで、本当にこれが俺の求めていたものなのか。そう孤独を感じる自分がいる。毎日忙しさに追われる中で、
俺が忘れているものがある気がしていた。その答えを見つけるきっかけが、あの親子との出会いだ。朝の空気が冷たく肌に触れる中、いつも通り出勤途中の俺は、トラックを踏切前で止めた。カンカンカン、と警報器が鳴り響く中、踏切内に目を向けると、一台のリアカーが立ち往生しているのが見える。リアカーのそばには、ボロボロの服を着た女性と、その隣で不安げに立つ小さな子供がいる。女性が懸命にリアカーを引っ張っているが、それは全く動かない様子だった。動かない。どうしよう。女性がつぶやいたその声は、この場の緊張感を物語るのに十分だった。警報音はますます大きく響く。向こうから列車の音が徐々に近づいてくるのがわかる。俺はその瞬間、無意識に運転席のドアを開けて飛び出していた。踏切内に駆け込むと、リアカーはかなり重そうだった。錆びついた車輪が線路に食い込み、女性一人の力では動くわけがない。手伝います。俺がそう声をかけると、女性は一瞬驚いた顔をしたが、すぐにお願いします。と叫んだ。全力でリアカーを押し始める。女性も後ろから力を込めて引っ張るが、なかなか動かない。大丈夫。もう少しで動くから。俺が声を上げると、女性も懸命に力を入れる。その瞬間、ガコンと音を立てて車輪が動いた。力を振り絞り、リアカーを押し出すと、線路の外に無事たどり着く。列車が通過する音がすぐ近くで響く中、俺は肩で息をしながら、一息ついた。リアカーを踏切の外へ出した瞬間、女性は崩れ落ちるように座り込んだ。本当に、ありがとうございました。息を切らしながらも、涙を浮かべて頭を下げる。隣に立っていた子供もそっと口を開いた。おじさん、ありがとう。その声は小さく、震えていたが、懸命に伝えようとする気持ちが伝わった。いや、大丈夫です。怪我はありませんか？俺がそう尋ねると、女性は肩を震わせながら首を振った。無事です。本当に感謝しかありません。二人のボロボロな身なりが気になったが、追い詰められたようなその表情に、俺はそれ以上何も聞けなかった。リアカーを見ていると、中には古い段ボールや空き缶が積まれていた。廃品回収をしていたのか？と、俺は何気なく思った。女性が立ち上がり、荷物を整え始める。その仕草からも疲労が滲み出ていた。いつもこんな仕事を？仕事がない日は、廃品を集めて、少しでもお金を稼いでいます。大変ですね。その一言しか言えなかった。だが、女性の表情はどこか誇り高く。この子のためですから。その言葉はとても力強く俺は少し心を動かされた。ボロボロの身なりと、それでも消えない気丈な態度。子供を守ろうとする姿に、俺は何か言いたくなるのをこらえた。リアカーを安全な場所に移し終えた後、俺はちらりと親子の様子を見た。疲れ切った顔と、小さな声のありがとう。あまりにも印象的だった。よかったら送りますよ。トラックもありますし。そう声をかけると、女性は驚いたように目を見開いた。いえ、そんなご迷惑は。一瞬ためらっていたが、隣でじっと立っている子供の顔を見て。では、少しだけお言葉に甘えます。と小さくうなずいた。俺はトラックの助手席に親子を乗せ、リアカーを荷台に積み込むと、エンジンをかけてゆっくり走り出した。助手席で縮こまる二人の姿を見ながら、俺はふと尋ねた。廃品回収をしていると聞きましたけど、他にも仕事は？はい。日雇いの仕事を探してはいるんですが、見つからないときはこうやって、
廃品を集めて、少しでも稼ぐようにしています。その声は静かで落ち着いていたが、疲労と不安を押し隠しているのが伝わる。娘さんのために？この子だけは守りたいんです。私にはこの子しかいませんから。ママ、無理しないでね。その一言に、二人が支え合って生きている姿がはっきりと見えた気がした。話を聞きながら、俺は何も言えなかった。どうしてこんな状況に？内心では疑問が募るばかりだったが、その質問は、胸の中に飲み込んだ。話を聞きながら、俺は何かできないかと考えていた。だが、突然手を差し伸べるのもどうかと思い、慎重に言葉を選ぶ。もし困ったことがあれば、いつでも言ってください。俺でよければ力になります。女性は驚いたように目を見開き、すぐに首を横に振った。いえ、とんでもないです。ご迷惑をおかけするわけにはいきません。その言葉には、迷惑をかけたくない。自分で何とかしようとする強い意志が込められていた。俺はそれ以上押し付けることはできなかった。だが、隣の子供が小さな声で言った。おじさん、優しいね。その一言に女性の表情が少し柔らかくなり、俺も心が温かくなるのを感じた。トラックが古びたアパートの前で止まると、女性が荷台からリヤカーを下ろし始めた。建物の壁にはひびが入り、窓のいくつかはシールで補修されている。ここがご自宅ですか？思わず口にすると、女性は少し恥ずかしそうにうなずいた。はい、お恥ずかしいですが、ここで暮らしています。女性が深々と頭を下げた。本当にありがとうございました。助けていただかなかったら、どうなっていたか。そんな大したことじゃないですよ。また困ったことがあれば、いつでも頼ってください。俺はそう言って軽く手を振った。女性は本当にありがとうございましたと繰り返し、子供と一緒に家へ入っていく。トラックを運転しながら、俺はふと振り返る。古びた建物の中に消える二人の背中が、なぜか胸に深く残った。数日後、配送の合間に俺は街中で、またあの親子に出会った。相変わらずボロボロのリヤカーを引いて、古い段ボールや空き缶を積み込んでいる。その姿を見た瞬間、俺はトラックを路肩に止めた。また廃品回収ですか？声をかけると、女性は驚いたように振り返った。この間は本当にありがとうございました。軽く頭を下げるが、その表情は疲れている。横にいる子供も、どこか元気がなさそうだった。少し手伝わせてもらえませんか？そんな、とんでもないです。いいんです。俺も時間があるので。無理にリヤカーを押し始めると、女性は困惑しながらも、すみません。助かります。そう静かにつぶやいた。手伝いながら、俺はふと感じた。この人は、本当に一人で抱えすぎている、と。手伝ったあの日から、俺の中でずっと引っかかるものがあった。このまま何もしないのは違う気がする。そう考えた俺は、翔太と七海に相談することにした。昼休憩の時間、事務所でコーヒーを飲みながら話す。実は、最近困ってる親子に出会ってさ。何か助けられることがないかと思ってるんだ。お前がそんなこと言うなんて珍しいな。で、どうするつもりなんだ？それは、まだ決めてない。でも、彼女たちが頑張ってるのを見て、なんとなく放っておけない気がするんだ。事務の手伝いをお願いしてみたらどう？私も一人じゃ手が回らない時があるし、経験がなくてもできる仕事ならあるわよ。それはいい案かもな。困ってる人を助けるのがうちのモットーだろ？七海の提案と翔太の後押しで、
俺の心は少しだけ軽くなる。そして翌週、あの親子が事務所にやってきた。女性の名前は米子、娘の名前は桜だという。改めてよろしくお願いします。米子が頭を下げる。桜も隣でペコリとお辞儀をしながらこんにちはと言った。その笑顔に、俺も少し安心する。桜は7歳で、翔太と七海の息子、壮太と同い年だった。最初は簡単な仕事からで大丈夫です。七海ちゃんが教えてくれますから、安心してください。ありがとうございます。電話対応は難しいと思うから、この書類の整理からお願いできるかしら？はい、わかりました。米子さん、私たち同い年なんだから、そんなにかしこまらなくてもいいわよ。むしろタメ口で話してくれると嬉しいんだけど。それじゃあ、少しずつ、慣れていきますね。そうそう。その調子で頼むわね。昼休みには、壮太と桜が事務所の隅で遊ぶ姿が見えた。お互いの名前を呼び合いながら、すぐに打ち解けて笑い声を上げている。その姿に社員たちも微笑み、米子もようやく少し肩の力が抜けたようだった。桜が楽しそうでよかったです。少し安堵した表情で話してくれた米子の姿が印象に残る。米子が職場に来てから1ヶ月が経った頃、すっかり社内に馴染んでいた。書類整理のスピードも上がり、時折七海と冗談を言い合う姿も見られる。桜も壮太や社員たちにすっかり打ち解けて、職場に明るい声が響くことが増えた。そんなある日の昼休み、桜が壮太と仲良く遊ぶ様子を見ながら、米子がつぶやいた。桜がこんな風に笑うのを、久しぶりに見ました。本当、楽しそうですよね。ここで過ごしてると、元気をもらえます。この子が笑えるようにって、必死にやってきたんですけど。言葉が詰まったように見えたので、俺はせかさず静かに待った。やがて米子は、小さな声で話し始めた。元夫は、借金が増えた頃に、いなくなったんです。何も言わず、私とこの子を置いて。それで、米子さんが責任を？保証人でしたから、全部私に。それからは、どうやって生きてきたかも、よく覚えていないくらいです。窓から見える空をじっと見つめながら、米子は静かに語った。でも、桜だけは絶対守らないといけないって。それだけを考えて、やってきました。本当にすごいです。でも、無理をしすぎないでくださいね。今はもう、一人じゃありませんから。ありがとうございます。その目に少しだけ、光が戻った気がした。米子が職場に来てから数ヶ月が経った。最初は緊張しっぱなしで。すみません。ありがとうございます。と小さな声を繰り返していた米子だったが、今ではその様子もすっかり変わっていた。ななみちゃん、これどうしたらいいかな？書類を抱えて相談する米子の声は、前よりもずっと軽やかだった。ここをこうして整理してみたら？オッケー。わかった。テンポよく返事をする米子を見て、ななみも嬉しそうにうなずいている。俺もつい口を挟んだ。米子ちゃん、すっかり馴染んだな。もう完全にうちのエースじゃん。いやいや、それはないですよ。まだまだ勉強中です。それでも、その笑顔には、来たばかりの頃の不安や緊張はもうなかった。米子が電話やメールの対応を覚えたのは、ちょうど1ヶ月前くらいだったか。私、大丈夫ですからと言いながら、何度も確認してから送信ボタンを押していた姿が印象的だった。最初は正直、見ていてハラハラすることもあった。でも、そんな彼女の姿勢が変わってきたのは、
七海や社員たちと打ち解け始めてからだろう。頼ることを覚え、失敗しても笑って受け流す嫁子を見て、俺はなんだか安心した。リッチさん、もっと仕事覚えたいんですけど、何か新しいことに挑戦させてもらってもいいですか？昼休み、嫁子が話しかけてきた時には、驚きとともに嬉しさがこみ上げてきた。いいね。その意気込み。嫁子ちゃんなら何でもできるよ。でしょ？横から七海が茶化すように入ってくる。もう嫁子ちゃん、私より仕事できそうだよね。ちょっと、やめてよ。嫁子が照れ笑いを浮かべながら返す。そんな嫁子の様子を見ていると、自然と心の中で思うことがあった。ここまで強くなれる人、なかなかいないよな。その感情が何なのか、まだはっきりとした言葉にはならない。けれど、彼女が持つ強さや明るさに、俺が目を奪われているのは間違いなかった。ある日、昼下がりの事務所で、桜と颯太が仲良く絵を描いていた。紙いっぱいに広がるカラフルな色使いが、二人の楽しさをそのまま映している。ママ、見て。すごいでしょ？ほんとだ。桜すごいじゃん。嫁子は大げさなくらいに驚いてみせ、桜は得意げに胸を張る。その笑顔を見て、俺も自然と頬が緩む。桜がこんなに楽しそうに笑う姿を見たのは、嫁子がここに来てから初めてかもしれない。桜ちゃん、最近すごく元気になったね。ここに来てから、環境が安定したからだと思います。桜も安心できているんだと思います。私も、少しずつ前を向けている気がします。桜の笑顔を見るたびに、そう思うんです。その言葉に、俺は何も言えなかった。言葉にするのが難しい気持ちが胸に広がる。仕事を通じて少しずつ自信を取り戻していく嫁子。子供を守るために頑張ってきた彼女が、こんな風に笑えるようになった。ママ、最近楽しそうだね。桜の何気ない一言が、嫁子の方を赤く染める。そうかな？まあね。照れたように答える嫁子の姿を見て、俺は少し心が温かくなるのを感じた。嫁子と桜が互いに支え合いながら、少しずつ前進していることが、見ているだけで伝わってきた。俺は、ふとした瞬間に気づくことが増えてきた。嫁子が職場に馴染み、前向きに働いている姿。桜が無邪気に笑いながらママ、と駆け寄る瞬間。それら一つ一つが、どれだけの努力や覚悟で成り立っているのかを想像すると、胸の奥がじんと熱くなるのを感じた。ある昼休み、翔太がコーヒーを片手に言った。お前、最近なんか穏やかになったな。いいことでもあったか？そうか？俺はそっけなく返したが、翔太はにやりと笑って肩をすくめた。嫁子ちゃんのおかげだろ？あんなに一生懸命な人、そうそういないもんな。その言葉に、俺はドキリとした。思わず視線を外しながら、コーヒーを飲む。嫁子はとにかく一生懸命だ。桜のために、職場のみんなのために、何事にも手を抜かず、全力で向き合う。俺が忘れてしまいかけていた情熱や、どんな時でも頑張る大切さを、嫁子が教えてくれているような気がした。おいおい、顔赤いぞ。翔太が茶化してきたので、俺は黙ってろと軽く肩を叩いて笑った。その後も、俺の中で漠然としていた感情が、次第に形を持ち始めているのを感じていた。ある日、夜の配送があって、俺は事務所で準備をしている。社員たちが帰った後の静かな空間に、トラックのエンジン音が時折響く。イッチさん、これ。ふと振り向くと、
米子が紙袋を持って立っていた。こんな時間まで大変ですよね。夜勤用に差し入れを作ってみたんです。米子が袋を差し出し、少し恥ずかしそうに微笑む。袋の中には、丁寧に包まれたおにぎりと、タッパーに詰められた漬物が入っていた。わざわざありがとうな、米子ちゃん。でも、夜遅くまで起きて作ったんじゃないか？無理するなよ。大丈夫ですよ。桜が一輝さんに感謝を伝えたいって手伝ってくれたんです。そっか、桜ちゃんも一緒に作ってくれたんだな。じゃあ余計にありがたくいただくよ。米子は良かったですと安心したように微笑んだ。トラックの出発前、俺は袋の中を開けてみた。おにぎりには手書きのメッセージが添えられている。ママと一緒に作りました。美味しいよ。子供らしい文字に、自然と笑みがこぼれる。米子と桜がこうして俺のためにご飯を作ってくれた。そのことが、胸の中にじんわりと温かさを残していく。夜の冷たい風が頬を撫でる中、俺はふと考えた。この人たちの力になりたいな。そんな思いが、次第に形を持ち始めているのを感じた。数日前から、米子の様子がどこかおかしい。職場ではいつもの元気が感じられず、書類の整理中も、何度も手を止めることが増えていた。大丈夫か？最近ちょっと疲れてるんじゃないか？俺が声をかけると、米子は慌てて笑顔を作る。すみません。そんなことないです。大丈夫です。その笑顔が無理をしているのは、見ていてすぐにわかった。昼休み、桜と颯太が遊んでいる様子を眺めていると、不意に桜が俺に話しかけてきた。おじさん、ママね、昨日泣いてたよ。その言葉に、思わずコーヒーを飲む手が止まった。米子を見ると、桜の方を振り返って、少し慌てた表情だ。桜、ママは大丈夫だから。ね、もう行っておいで。米子が桜を優しく促すと、桜はと言ってまた走り出す。しかし、米子の微笑みには、やはり不安を隠しきれない影が見えていた。最近、米子ちゃんの様子がおかしいんだ。元気がないっていうか、なんか抱え込んでる気がする。それは私も感じていたわ。なんかトラブルがあったのかもな。話聞いてみたらどうだ？私から聞いてみようか？女同士の方が話しやすいかもしれないし。いや、俺が直接話してみるよ。何かあったんなら、早めに動いた方がいいしな。その夜、仕事を終えた米子に声をかけた。米子ちゃん、ちょっといい？最近何かあったんじゃないかって思ってさ。米子は驚いたような顔をして、すぐに何もないですよと否定する。だが、その言葉はどこか弱々しい。無理してるのが丸わかりだぞ。俺に話せることなら、話してくれないか？しばらく沈黙していた米子は、やがて小さな声で、すみませんとつぶやいた。もし俺に力になれることがあるなら、遠慮なく言ってくれ。一人で抱え込むな。ありがとうございます。でも、言葉を詰まらせる米子の姿に、俺の中でさらに不安が募るのを感じた。翌日、配送の合間に米子を休憩室に呼んだ。コーヒーを一杯入れて、テーブルを挟んで座る。米子ちゃん、昨日はすまなかったな。でも、何かあったなら、本当に話してほしい。一輝さんは、本当に優しいですね。米子はそうつぶやき、少しずつ話し始めた。実は、先日、元夫が突然現れたんです。蒸発していたはずの元夫が、今更何の用だ？どうして現れたんだ？借金取りに追われて、
助けてほしいって言われました。そんなことを。桜が怖がる姿を見て、もう、どうしていいかわからなくて。その表情には、不安と無力感が滲んでいた。で、元夫は今どうしてるんだ？俺の問いに、嫁子は力なく首を振った。何も約束しないまま帰っていきました。でも、また来るかもしれない。その時、どうするつもりなんだ？わかりません。桜には何も背負わせたくないし、私も迷惑をかけたくない。でも、嫁子の目には涙が浮かんでいる。俺は、心の奥で怒りが湧き上がるのを感じた。安心しろ。次に奴が来たら、俺が話をする。強い口調でそう言うと、嫁子は驚いたように俺を見た。でも、一致さんにまでご迷惑を。迷惑なんて思ってない。桜と嫁子の笑顔が大事だからだ。俺の言葉に、嫁子はしばらく黙った後、ありがとうございます。そう小さくつぶやいた。その声には、少しだけ安堵が混じっている。配送が早く終わったその日。俺は嫁子の様子が気になり、アパートに寄ることにした。せめて、少し話をするだけでもいいと思った。アパートの前に着いた時、見覚えのない男が嫁子の部屋の前に立っていた。おい、あんた誰だ？俺が声をかけると、男は振り返った。お前こそ誰だよ？不機嫌そうな声。目の前の男は、着古した服を身にまとい、どこか不穏な雰囲気を漂わせていた。その瞬間、嫁子が部屋の中から出てきた。一致さん。驚いた表情の嫁子が、男の横顔を見て顔をこわばらせる。おい、何してんだよ。俺が男に向かって詰め寄ると、嫁子が小さな声で言った。この人、元夫です。俺は目の前の男をじっと見た。男が軽く肩をすくめながら口を開く。いや、借金のことでさ。嫁子に少し手を貸してもらえないかと思って。その軽い口調に、俺の怒りがこみ上げた。借金だ？お前、自分でどうにかするんじゃなくて、嫁子と桜にまた迷惑をかける気かよ。おいおい、そんな言い方すんなよ。男は不快そうな顔をしながら、言い訳を続ける。俺だってどうしようもなくて来たんだよ。どうしようもないから嫁子を頼る？お前、どの口でそんなことが言えるんだ？俺は一歩近づいて、男を睨みつけた。桜の前にもう二度と現れるな。このまま帰れ。男は俺の目を見て、しばらく黙っていたが、舌打ちしながら言った。わかったよ。今日は帰る。そう言ってキビスを返し、アパートの階段を降りていった。男がいなくなった後、嫁子が小さく息を吐いた。一致さん、本当にありがとうございます。礼なんていらない。でも、あいつがまた来る可能性もあるだろ？はい。嫁子の肩は震えていた。次に来たら、もっと強く言ってやるよ。一致さんにばかり頼って、すみません。気にするな。嫁子ちゃんと桜のためなら、俺は何だってやるさ。その言葉に、嫁子の目が潤んでいるように見える。元夫を追い返した後、俺はトラックを運転しながら考えていた。一度追い返したところで、この問題が根本的に解決するわけじゃない。あいつがまた現れたらどうする？その時、嫁子と桜はどうなる？これじゃ、安心して暮らせないだろ。俺は思わず独り言を漏らした。翌日、昼休みに早速翔太と七海に相談してみる。元夫を追い返したけど、あいつがまた現れる可能性が高い。どうにかして根本から解決できないかと思ってる。その男、
更生させるしかないんじゃないか？更生って、俺はその言葉に戸惑いを隠せなかった。そいつを更生させれば、嫁子さんも桜ちゃんも、本当の意味で安心できるだろ？難しいかもしれないけど、試す価値はあると思う。ななみもうなずきながら口を開いた。一致ならできるんじゃない？だって今までたくさんの人を助けてきたんだから。その言葉に、俺は少し考え込んだ。更生なんて簡単にできることじゃない。それでも、嫁子と桜のためなら、翔太、あいつと直接話す場を作る方法、何かアイデアはないか？俺に任せろ。連絡手段くらいは探してみる。翔太の頼もしい言葉に、俺は小さくうなずく。その夜、嫁子に直接伝えた。嫁子ちゃん、あいつをなんとかする。俺がちゃんと更生させるから、安心してくれ。でも、そんなこと、本当にできるんですか？やらなきゃ、嫁子ちゃんと桜が安心して暮らせない。だから、俺がどうにかする。嫁子の目に涙が浮かんでいるのがわかった。一致さん、本当にありがとうございます。礼なんていらないよ。嫁子ちゃんと桜の笑顔が何より大事なんだから。その瞬間、嫁子も小さく笑い、うなずいた。翔太が調べてくれた結果、元夫の連絡先が見つかった。俺と翔太は元夫を呼び出し、近所の喫茶店で待つ。やがて、彼は少し不機嫌そうな顔をして現れた。で、話ってなんだよ？お前、いつまでそんな風に生きていくつもりだ？は？なんだよそれ。逃げて、責任を放り出して、人を傷つけて、それで何が残るんだ？俺の言葉に、彼の表情が曇る。それでも俺は続けた。お前のせいで嫁子と桜がどれだけ苦しんだか。考えたことがあるのか？苦しいって？俺だって大変だったんだよ。それが理由になるのか？苦しいのはお前だけじゃない。嫁子はお前がいなくなった後も、ずっと桜を守るために働き続けてきたんだ。その苦しさを誰にも見せずにな。元夫は何も言えなくなったのか、目を伏せた。それだけじゃない。桜はどんな気持ちで過ごしていると思う？お前のいない寂しさを乗り越えて、それでも笑おうとしてるんだ。お前が逃げたことで、どれだけの人が大変な思いをしているか本当にわかってんのか？俺の声が震えるのを自分で感じた。お前が変わらなきゃ、嫁子も桜も、安心して生きていけないんだ。なあ、昔のお前はこんな人間じゃなかったんだろ？その言葉に、元夫はハッとしたように顔を上げた。そうだよな。俺だって昔は守りたかったんだ。嫁子を幸せにしたいって、本気で思ってたんだよ。彼の目が少し赤くなっているのがわかった。桜が生まれた時だって、誓ったんだ。絶対にこの子を幸せにするって。でも、いつの間にか、俺は逃げることばっかり考えて、嫁子や桜を置いてきぼりにしてた。俺、いつからこんなんになっちまったんだろうな。彼のその言葉に、俺は静かに答えた。遅くなんかない。これから変わればいいんだよ。まずは行動だろ？お前が本気で変わるつもりがあるなら、俺たちも協力してやる。俺、変わりたい。翔太の知り合いを頼り、元夫に倉庫作業の仕事を紹介した。慣れない仕事に四苦八苦しながらも、彼は少しずつ責任を果たそうとし始める。最初は簡単なことからやればいい。俺の言葉にうなずく彼の姿は、以前の無気力な態度とはまるで別人のようだった。ある日、彼がふと口にした。
桜にまた会ってもいいかな？俺は即答せず、じっと彼を見つめた。その前に、もっと頑張ってみせろ。彼は力強くうなずき、わかったと答えた。元夫が変わり始めたことを嫁子に伝えると、嫁子、あいつ、本気で変わろうとしてるよ。嫁子は信じられないような表情で俺を見つめた。本当に、そんなことがあるんですか？俺たちで見張ってるから安心しろ。そう言うと、嫁子は目を潤ませてうなずいた。一輝さん、本当にありがとうございます。桜も隣でおじさん、ありがとう。と笑顔を見せる。その笑顔を見て、俺の胸がじんと熱くなった。数日後、嫁子が俺にコーヒーを差し出しながら言った。一輝さん、私、本当に感謝してます。こんなに親身になってくれる人、今までいませんでした。大したことじゃないよ。そう言いながらも、俺の顔が熱くなるのを感じた。一輝さんがいてくれてよかった。これからも、どうか、よろしくお願いします。こちらこそ、桜と嫁子ちゃんが笑ってくれるのが何よりだよ。嫁子と俺の間に、新たな絆が生まれた瞬間だった。嫁子と桜がここに来て、もう半年が経つ。季節は少し肌寒くなり、街路樹の葉が色づき始めている。元夫が現れ、更生の道を歩み始めたことに安堵する反面、俺の中では一つの不安が消えずに残っていた。もし、元夫が本当に変わったら、嫁子と桜はそっちに行ってしまうんじゃないか？そんな考えが、どうしても頭から離れなかった。それなら、俺が先に伝えなければ。その日、配送の帰り道に、俺は思い切って嫁子を事務所に呼び出す。一輝さん、こんな時間にどうしたんですか？首をかしげながら不安そうにする嫁子に、俺は胸を落ち着けるように深呼吸した。少し話したいことがあってさ。大事な話だ。その言葉に、嫁子は目を見開きながらも、静かにうなずいた。嫁子ちゃん、俺、前から思ってたんだ。君と桜がここに来てから、俺の毎日が変わった。俺の言葉に、嫁子は少し驚いたような顔をした。変わった、ですか？そうだ。俺、ここでずっと仕事してきたけど、どこかで空っぽだったんだ。でも、嫁子ちゃんたちと一緒に過ごして、その気持ちがなくなった。俺の声が少しだけ震える。嫁子ちゃんが頑張る姿や、桜の笑顔を見るたびに、俺は自然と笑ってる自分に気づいた。俺にとって君たちがどれだけ大事か、改めてわかったんだ。嫁子はじっと俺を見つめていた。その目には、少し困惑が浮かんでいる。嫁子ちゃん、俺は君のことが好きだ。君と桜と、これから先も一緒にいたい。俺はまっすぐに嫁子を見つめた。一瞬の沈黙の後、嫁子は視線を落とし、小さな声で言った。でも、私は、その声には迷いが込められていた。俺の気持ちは変わらない。俺はその言葉を遮るように言った。元夫が変わっても、それは関係ない。君が笑顔でいられる場所がここなら、俺は全力でその笑顔を守る。嫁子は涙を浮かべながら顔を上げた。一輝さん、私なんかでいいんですか？俺には嫁子ちゃんじゃなきゃダメなんだ。その言葉に、嫁子は小さく微笑み、ゆっくりとうなずいた。私も、こんな気持ちになれるなんて、思ってもいませんでした。でも、一輝さんが私と桜を受け入れてくれるなら、これからも、ずっと一緒にいたいです。その言葉に、俺は心の底から笑みがこぼれた。ありがとう。これからも、
俺に頼ってくれ。三人で頑張ろう。その夜、冷たい風が頬をかすめたが、胸の中は暖かさで満たされていた。あれから10年が経った。桜は高校2年生。颯太と同じ学校に通い、二人は学校でも有名な仲良しコンビらしい。事務所もさらに忙しくなり、新しいスタッフが増えて活気に満ちている。そして、あの後俺と嫁子の間には、息子の陽太が生まれ、今年から小学生だ。パパ、見てみて。陽太がランドセルを背負いながら部屋を駆け回っている。こら、走り回るなって。俺が注意すると、陽太はごめん。と笑いながら飛び跳ねている。ちゃんと見ててね。嫁子がキッチンから声をかける。もちろんだよ。ほら、今日もピカピカだな。俺が息子のランドセルを軽く叩くと、陽太は満足げに笑った。桜は颯太と一緒に登下校することが多い。最近、ななみが面白そうにこんな話をしてくれた。そうた、桜ちゃんに告白したんだって。それで桜はどうしたんだ？桜ちゃん、笑いながら。もう、何言ってるの？って言ったらしいけど。その後も普通に仲良くしてるから、まんざらでもないんじゃない？嫁子と顔を見合わせ、思わず微笑んだ。二人ともまだ若いけど、なんか微笑ましいね。これからどうなるか、楽しみだな。そして例の元夫の話を最後に聞いたのは、数年前のことだ。再婚したらしいよ。翔太がそう教えてくれたとき、俺たちはほっとした。本当に変われたんだな。それならよかったです。桜にも、良い報告ができますね。それ以上は深く詮索することもなく、ただ彼の幸せを願う気持ちだけが残った。家族全員で夕食を囲む中、嫁子が静かに言った。10年前は、こんな未来を想像もしていなかったわ。本当にありがとう。何言ってるんだよ。感謝するのは俺の方だろ。俺は笑いながら、嫁子の手をそっと握った。お前と桜、そして陽太がいてくれるから、俺は毎日幸せなんだ。パパ、何話してるの？陽太が不思議そうに俺たちを見上げている。パパとママが、ずっと一緒にいるって話だよ。俺が答えると、陽太は満面の笑みを浮かべた。じゃあ僕もずっと一緒だね。その言葉に、俺も嫁子も思わず笑った。颯太と桜の未来、俺たちの新しい家族の物語。これから先に何が待っているかわからないが、この家族と共に歩む日々が、何よりも大切な宝物だ。これからもみんなで、笑っていこうな。そう心に誓いながら、俺は嫁子と桜、陽太の笑顔を見つめた。